ただしく過ぎていく時の波にふと足をすくわれそうになった時、必ず紐解く本があります。その本にはある女性の人生が描かれています。どこにでもあるごく普通の人生。でも本の中の彼女に出会うと、心の湖に波紋が幾重にも広がるように、ゆっくりと優しい言葉が満ちていきます。今日はどんな彼女に会えるでしょうか。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。朗読は私、木村多江がお送りいたします。私の名前は月原かな子。旅行会社に勤めている。カレンダーを眺めていて愕然とする。今年も終盤？残りわずか。待って、今年私何かやり残したことはない？川は滝が近づくと流れが速くなるらしい。12月に向かってここから一気に走り去る。そんな漠然とした焦りに、秋の涼やかな風がしみる。今日水曜日は定時退社日。久しぶりに映画でも見て帰ろうなどと思って書類を片付けていたら、月原さん、ちょっとよろしいですか？と声をかけられた。振り向くと同じカウンター係の植草彩奈さん。整った顔立ちにクールな眼差し。最近バッサリ髪を切ったせいか、ギリシャ彫刻のような佇まいに凄みが増す。どうした？はい。彩菜さんが言いよどむのは珍しい。いつもはこちらが時にハラハラするほど思ったことを口にする。いえ、今夜お時間をいただけませんか？いいけど、どうした？なんかあった？いえ、いえ、こんなに歯切れが悪いのは彼女が入社して初めてだった。嫌な予感がする。まさかやめますと言われるのか。5時半に支店を出る。早くも空には月。さっと乾いた風が私と彩菜さんの間を通り過ぎていく。私は瞬時に頭の中のファイルをフル稼働させる。
こういう時に一番適したレストランはどこか。プライベート感はあるが静かすぎてもいけない。横を歩く綾菜さん、なんて思い詰めた表情。もっとフォローしてあげればよかったな。かわいそうに。ずいぶん悩んだに違いない。神保町の路地裏の小料理屋さんに決めた。時間が早いので運よく奥の個室が空いていた。なんて引き止めようか。まあ話を聞くだけ聞こうか。飲み物のメニューを見ながらあれこれ考えていたら、綾菜さんがぼそっと言った。私、好きな人ができたんです。え？私、好きな人ができたんです。植草綾菜さんはもう一度言った。今度は私の目をしっかり見て。そう、それはよかった。おめでとう。綾菜さんはテキパキと仕事をこなす優秀な社員。彼女がカウンター係に配属されてずいぶん助かった。ただ思ったことをズバズバ言う性格は時に軋轢を生み、彼女ともども私まで窮地に立たされることが何度もあった。私は決めていた。不遜だけど微力ながら彼女を守ろうと。二人で日本酒を飲む。お作りの盛り合わせをつまみながら。こんな話いきなりされてもご迷惑かなって思ったんですが。話してくれて嬉しいけど、噂で聞いたんですが。月原さん、恋愛マスター、恋の達人、月原さんに相談すれば必ずうまくいくって。私は思い切り手で制する。待って、全然その噂は違うし。お願いします。苦しいんです。話だけでも聞いてください。テーブルにおでこをつけるくらい頭を下げる綾菜さん。私、初めてかもしれません。こんなに誰かを好きになるの。今まで男性とお付き合いしたことはなくはないですけど、みんな年下で弟みたいな感じで、私は一人っ子なので、兄弟ができたみたいで嬉しかったんですが、ただそれが対等な恋愛関係かどうかわからず、そもそも恋愛に対等な関係などあり得るのかも疑問ですが、今回は私にとってはまさに青天の霹靂と言いますか。
こんな綾菜さんの表情を見たことがなかった。彼女が好きになったお相手は同じ神保町支店の営業、上原康介くんだった。彼女の3つ先輩。正直少し意外な感じ。上原くんは誠実な人柄で、支店でも評価は高いけれど、どちらかというとおとなしく目立たない。綾菜さんはどこかで個性の塊みたいな人とお付き合いするのかと思っていた。営業部とカウンター係が連携して都内高級ホテルをツアーに盛り込むべくアプローチしていた。ある日の営業の帰り、ずっとアプローチしていたホテルがようやくプレミアムツアーに参加くださることが決定して、上原さんも私も妙にテンションが高くなり、ご飯でも行きましょうということになり、その時までは上原さんはただの同じ会社の人というだけだったんですが、二人で居酒屋に入り、彼がサバを、その丸ごと一匹の焼きサバを注文して、それを取り箸できれいにほぐし、骨を取り、その手にというか薬指にキュンときてしまい、薬指？はい、私、人差し指より薬指の方が長い手を見るとキュンとしてしまう癖があって、昔から。上原さんの薬指はもう中指と同じくらい長いんですよ。世の中にはいろんな好みがあって面白いけれど、薬指は初めてだった。それからなんです。上原さんのこと気になるようになって。綾菜さんの目はキラキラ輝いていた。サウンドライブラリー、世界に一つだけの本。作北坂雅人、演出広島聡、朗読は私木村多江でお送りいたしました。